とご提示の上、ご準備の上を。またもうどんどん黒。どうぞいってらっしゃいませ。お邪魔。ああ、すごい。楽しみだ。これはすごいな。こっち向きや。おお、でっかいし、すごいな。これ下の方のやつも見えるで。耳が。なんかのマーク。
してるよ。すごい。すごい。
ったんやろ。そんなのがある。ニコちゃんやったな。反対や。綺麗な。で行くんだ。
げた。これやな。おお。
でかなってきたな。点結構って書いてたな。これ用紙正解のでも慌てずに取れるといい。網に縁があるなずっと。ほんまやね。すげえ。おお。大粒。ズボンあるで。あ、いいよいいよ。もうこれ濡れてもいいですよ。めっちゃ降ってきた。
らめっちゃボタンあかんなだから。
バイク乗った時にびちゃびちゃになったもん。それあかんで。それ防水してないんじゃん。全部濡れてる私。着替えの服持ってきたよ。僕のパーカー着たい。いや、あんねん、パーカー入ってる。タオルも。
ある意味移動してよかったんじゃない？ほっといて。ママのカメラでやってんじゃない？前の方に続いてお先にコントロール